ね、じゃあ輸送機をね、今見てきたところですけど、そうです、これはすごいわ、なんか本当英語で見たことあるようなね。はい、シルクというフェリーです。中はこちらだけでもね、見えるんで。これは何の機体になるんですか？シヌークという輸送ヘリです。これも輸送なんですか？ええ、でも人間だけ、はい、そう輸送する感じなんですか？ハマーとかのハンピーみたいなのが入るんです。あー、なるほどね。これ以上はちょっと無理かな。レーダー系の電子。あー、なるほど。すごい形ですもんね、あの円盤が。円盤じゃないか、あれレーダーなんだ。あれレーダーなんだよね。へぇ、ある意味一番危ないやつかもしれないですね。ねえ、それで中は完全に見えないになってるんですね。ナイスティッシュ。ハハハハハ。あれはジャンプ、自衛隊のあれです、あー、なるほど。わーっとありますね。すごいね、この辺はほんまに働く車なんですけど、日本でなかなか見ることのない種もあるようですね。あ、そう言われてね、あの掃除的に、まあ、これはすごいね。あー、いける感じなんですね。はい、ゲイ、ゴー、ネクスト、ゴー、はい、久しぶりです。はい、お疲れ様でした。ひらくに米軍基地ね、はい、やっぱ大きいわ、ここは。足が痛いし、頭痛いしね、スニーカーで来てもこんなぐらいですから、すごい広いんですよ、本当にね、見るところたくさんあって、まあ今回もいろいろ撮れたかなと思います。はい、はい、ね、皆さんぜひ、まあ、広告したいということで。来年はどうですか？来年はね、来るですよ。僕だけね、僕だけね、はい、奥さんはちょっとお休みで疲れるっすわ、ほんまね、僕でも偉いなと思ってるから。筋トレをして、挑むってぐらいがちょうどいいかもしれないね、はい、そんなわけでね、まあこれで米軍基地の一日たつを終わりたいと思います。はい、はい、また皆さんもぜひ機会があれば大事に来てください。やっぱこの注意されないのがまたこれもアメリカという犯罪のね、自由な、ゴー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 。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。はい、いつもスピチューブ見てくれてありがとな。これからもよろしく。